の右、福田ボールを取る。一塁送球です。ワンアウト。この中村が落としてきました。中村三振でセンター打ち返して、センターほぼ正面。腕がボールを取る。当たりは良かったんですが、センターの正面でした。ここもカーブできた。落差がありますね。8球目ストレート、スイングアウトの三振。最後はまっすぐできました。落としてきました。フォークボール。西田三振。今日4つ目の三振。ストレート高め149キロ。今日3つ目の三振奪っています。いつもと違って三振が多いですよね。そうなんですね。打っていくセカンド正面です。ツーバウンド。福田ボールを取る。一塁送球です。スリーアウト。打ってきました。ここでカーブ。このスイングです。いや、これワンバウンドのボール。ツーツー。ストレート。スリーツー。ここでフォークボール。落としてきました。フルスイング。柳田三振で榊原6つ目の三振を奪っています。打っていくサードゴロ。ボールを取って1つアウトを取る。一塁転送。一塁は間に合いません。外のボール。サードゴロ。中島二塁に送る。もうスタート。この回も榊原はランナーを背負ったんですが、対して8球目三塁側カーブ。12球目、これは打ち取ったからレフトへのフライです。レフトの吉田がボールを取ってバットも折れました。セカンドゴロ。一塁に送る福田。スリーアウト。カーブを打って初球ショートゴロ。形を軽快にさばいたワンアウト。ストレートまっすぐズバッときました。8つ目の三振。